見つけたら30匹。結構進んでるので頑張っちゃうぞ。編成は1ページを基本にして2ページは豪華仕様。高額なのが弱点だな。準備も整ってきたところで、早速参りまするぞ。時間がかかるため倍速。時間稼ぎが最初のお仕事。城を叩くと厄介な敵が出てくるので、再生産を考慮して資金が揃ったら姉さんを出します。大狂乱の模擬感結構強いな。一気に前に進んでるみたいだが大丈夫なのか。もうそろそろ最初のダチョウが出てくるので、生産をストップしてもいいし調整してもいいです。数出してないのに結構なペースで倒したな。ダチョウが間に合ったので引き付ける準備。ここでも資金を準備してじっくり時間をかけて対処していきます。黒御霊なら鈍速に攻撃力低下。適度な足止めができれば時間稼ぎができるな。問題点としてはいざという時のヒットバックの回数。無限に下がることができるわけでもないのでダチョウのヒットバックも狙います。一応自動で微調整ができるが、壁出ししながら攻撃を入れるってそこそこリスキーだな。あくまで調整の時だけ、働き猫のレベルを上げて資金が安定してるなら問題ありません。結構上げて安定してきてるな。キャノンブレイク失敗したのは痛かったけどよ。見極めが甘かったですね。ここから本格的に倒しにかかりますが、急ぎすぎる必要はありません。結果攻略に時間がかかるわけですが、この攻撃力で結果が出せるなら十分な評価が出せると思います。30で攻略した場合の2倍近い時間がかかってるんだけどな。編成を攻撃よりに徹底できない問題が大きいわけか。限定超激レアは特殊ではあるけどスペックは専門に届かないところがあります。レベルを改善すれば解決はしますが、それだとこの企画のアイデンティティが損なわれてしまいます。ダチョウも撃破したし資金も潤沢。黒御霊の再生産もできるところまで来てるから、城をつついて敵をおびき寄せるだけだな。少しダメージを与えたいのでここでできる限りの足止めもします。カンストになったな。できればヒカルに少しでもダメージ入れておきたいところだが。やっぱり届かないか。資金を残したまま敵を引っつけます。当然タダで通すわけでもなく、押し戻す際少しでも楽ができるように配慮。黒御霊の再生産が確定した時に一気に出して前線で戦った方が楽だったんじゃないのか。敵の体力が高すぎて対処できないため断念。ゆっくりやられながら入れるものを入れていけばいいです。最初に出した黒御霊結構持つな。2体目のダチョウが現れたのでここまでのようです。壁を出し続けて到達時間に問題がない状況を作って、お嬢の呪いでヒカルの攻撃を妨害します。だが届かないんだよな。そして前が空いたところで逆に止められるわけだ。なんとか抜け出し再度実行。白い敵しかいませんが白ガルの準備。黒ガルだったら有効ですが、ないものねだりはここまで、結構追い詰められてるが大丈夫なんだよな。ここまで引き付けないと壁の到達が間に合わないので、あとは無力化したヒカルを無視してダチョウ討伐、全力生産です。射程の関係で黒キャスの攻撃はヒカルには当たるが、ダチョウっていう前に倒したな。ですがこちらもお嬢を失ってしまいました。前線に結構な数の地蔵がいるので攻撃集中。数で倒してしまったな。では仕上げに移ります。数に頼ることになりますが地蔵が適任。今回もムートを入れる余裕はなかったので時間はかかります。メガロの活躍分を考えると開けられる枠は今回もなかったわけだな。出だしは順調。ご視聴いただきありがとうございました。また見てくださいね。次回予告。次回予告。ついに戦士とゾンビが手を組んだ。まあとっくの昔に組んでましたけどね。あはは。次回ダイヤルアップ回線。お母ちゃんがご飯の時間だと君を呼ぶ。